大丈夫そう。元準備できた？いいですか？はい、皆様お待たせいたしました。すみませんね、ステージのこっちが若干通路になりますので、なるべく皆さんそちらの方に、でもうなるべく詰めていただいて、もう詰め詰めで、もうライブ感いっぱいで、どうぞ前の方へ、その通路だけなるべく取ってくださいね。よろしくお願いします。じゃあこの後はじゃあもう水上美香さんの方にお待たせいたしますので、じゃあ皆さん盛り上がっていきましょう。皆さんこんばんは。ミルカミルクと申します。ミルカミルカは、今年5周年を迎えることができました。これも昭栄通りの皆様に育ててもらった、おかげだと思っています。皆さん本当にありがとうございます。そしたらまず1曲目必ずやりますので聴いてください。手拍子合う曲なのでお願いします。続きまして、チューネの花咲く丘、チューネの花咲く頃っていう曲をお届けします。このチューニョっていうのは干しじゃがいものことで、本当は干しじゃがいもに花は咲かないんだけど、じゃがいもの花咲く頃に2人は会いましょうっていう悲しいちょっとラブストーリーの歌です。でも明るい曲なので聴いてください。
という曲なんですけども、このアルバムの剥製のこの楽器を使ってやります。皆さんとですね一緒に手拍子、足拍子、がある部分がありますんで、ぜひその時は合わせてですねやってください。お願いします。ちょっと待ってください。ちょっと待ってください。失礼します。
足拍子ありがとうございました。次はフォルクローレの代表曲「コンドルが飛んでいく」をやります。この曲は割と皆さん耳に聞き覚えのある曲だと思いますので、聴いてください。
どうもありがとうございました。本土とは飛んでいる皆さんにご存知ですね。あ、そうです。オッケー。アンデスクリプトの民族音楽の中で一番有名な曲だと思います。続きましてですね、お送りいたします曲も、皆さん聞いたことがあるかもしれません。1980年代頃でしょうか、ランバダっていう曲が流行ったのを覚えてらっしゃる方いますか。ブラジルの、ダンスミュージックということで、セクシーな一世を風靡した曲をしておりますけど、この曲の原曲はですね、実はこのアンデス民族音楽トルフローレというボリビアのロスカルカスというグループが、1980年代に演奏した、曲、ヨランド・セフェと泣きながらという意味なんですけど、この曲がそのランバダの原曲になって原曲にその曲をですね、本当に音楽のスタイルでお送りしたいと思います。我らがこのボンディが歌います。Thank you.
どうもありがとうございました。聞いたことあるっていうメロディーいらっしゃるかもしれません。ヨランド・セペン、またという曲の原曲になってそれではですね、とりあえず最後、とりあえず最後の曲をお届けしたいと思います。最後の曲はですね、イミジタイという、曲です。これも旋風の曲です。ボリビアのトゥクという喧嘩祭りの非常に勇ましい踊りをありますので、ぜひ、踊っていただければと思います。Ustedes quieren bailar, vamos a bailar. Sí, vamos a bailar, vamos a bailar. Yo me muevo y tú quieto ahí.
干余っている。ただ若干時間が余っている。ちょっと時間をかける。あんたどうかな。まだ。こっちから来たらアンコールだよ。ちょっと待って。今時間を見る。1曲ぐらいいけそうだな。やめるの？やめとこうか。どうします？やめるの？そっちやめるの皆さんは。いけそう。ミルカばっかりだけ。どうもありがとうございました。それではですね、あと1曲いただくということで、皆さんも知っている方も多いと。せっかくアンコールなんだからさ、そういうなんか予定調和の話はいいからさ、もうお祭りなんだからもっと盛り上げなさいよ。みんな